全長20メートル、推定体重10本。対して翼海長はたったの30メートル。航空力学を知る者なら一目でわかる。この翼面荷重では揚力をどう計算しても浮かない。物理学的に言えばこいつはドラゴンではない、ただの墜落するトカレだ。ファンタジーリアリストのお時間です。進行のミヤです。今回のテーマは全人類のロマン、ドラゴンの生態構造です。解説はドラゴニュートのベルドア教授です。やれやれ、今日は種族の誇りにかけて間違った常識を正しておこう。さて、視聴者の方からワイバーンとドラゴンの違いって何？という質問が多く寄せられています。まずはここを整理しましょう。まずはワイバーン、飛竜種です。こちらをご覧ください。竜板目、飛竜亜目の生物。全長は5から7メートル、体重は300から500キログラムです。彼らは前足が翼に進化したタイプです。骨の中も空洞で軽量化されており、鳥類に近い進化ですね。これなら羽ばたきで飛ぶのも物理的に納得です。所詮は大きな鳥だ。知能も野獣レベル。ドラゴニュートの私からすると、あんなものと高貴なる竜を同列に語ってほしくないな。そしてこちらが本日の主役、トゥルードラゴンです。古竜目、新生竜亜目の生物。全長は15から30メートル、体重は10トンを超えます。見てください、この骨格。前足と後ろ足があり、さらに背中から独立した翼が生えている六趾構造。筋肉密度は多くの50倍、鱗はミスリル級の高度を誇ります。まさに最強の生物です。完璧な解説だ、ミヤ君。だがその完璧なスペックこそが致命的な矛盾をはらんでいる。矛盾ですか？どこからどう見ても最強に見えますけど。2乗3乗の法則だ。生物のサイズが大きくなれば体積、つまり体重はその3乗で増える。いいか、10トンだぞ。最新鋭の転写と同じ重さだ。これほどの質量を空気中に維持するには、ボーイング機のような巨大な主翼か、あるいはマッハ1を超える速度での運動エネルギーが必要になる。しかしドラゴンの翼は体に対してあまりに小さい。言われてみれば、あの翼だけで戦車を持ち上げるのはちょっと無理がありますね。認めたくはないが、航空力学的にドラゴンの翼は推力不足だ。羽ばたいたところでせいぜい突風が起きる程度で、体は1ミリも浮かないだろう。じゃあドラゴンは飛べないんですか？現に竜は飛んでいる。発想を逆転させるのだ。我々は飛行機ではない、飛行船なのだよ。重い機体を小さな翼で飛ばす方法、答えは一つしかない。機体の比重を空気より軽くすればいい。ドラゴンの体内空間の約 60% 以上は筋肉でも内臓でもない、背骨に沿って配置された巨大なガス脳で占められている。ガス脳、つまり風船ですよね。でも教授、10トンを浮かせる水素ガスって相当な量ですよ。お腹の中に収まりますんですか？いい質問だ。計算してみよう。体重10トンを相殺し宙に浮くために必要な水素ガスの体積はおよそ9000立方メートルだ。9000？ いや、それってどれくらいですか？オリンピック公式50メートルプールの約 3.6 杯分だ。プール3杯分？そんな大量の気体、いくらドラゴンでも入りきらないですよ。だからドラゴンの通常の状態はイラストのようなスリムな体型ではない。実際は胴回りが異様に太い樽のような体型をしているのだ。あのかっこいい西洋竜のイメージが実際は空飛ぶ樽だったんですね。でも教授、それだけの水素ガスをどうやって補充してるんですか？まさか空気中から吸うわけにもいきませんよね。食事だ。我々の胃袋は巨大な発酵タンクになっている。ここに大量の有機物を放り込み、特殊な菌で分解させて水素を発生させる。ということはやっぱり伝説通り村の娘や家畜をバクバク食べるわけですね。
非効率だ。人間や牛の肉などタンパク質ばかりでガスが出ない。水素を出すには炭水化物や繊維が必要なんだ。ドラゴンが本当に食べたいのは巨木と金属だ。ドラゴンが実際食べているものを見てみよう。まず巨木を丸ごと食べる。これはシロアリと同時原理で繊維質を分解してガスにするためだ。だが緊急離陸などで急速にガスが欲しいときは化学反応を使う。化学反応ですか？酸と金属の反応だ。中学校で習わなかったか？鉄に塩酸をかけるとどうなる？あ、水素が発生する。その通り。ドラゴンの強力な胃酸の中に鉄を放り込めば猛烈な勢いで水素が発生する。わかるか？ドラゴンが騎士を襲うのは肉が食べたいからではない。まさか彼らが着ている鉄の鎧が目当て？そうだ。ドラゴンにとって騎士とは鉄分サプリメントに過ぎないのだよ。中身の人間など梅干しの種みたいなものだ。ペッと吐き出してもいいくらいだ。騎士の尊厳がズタボロですね。でもまだ疑問があります。ガスで浮いてるだけの風船ならどうやってあんな高速で急降下して獲物を襲うんですか？ぷかぷか浮いちゃいますでしょ？そこがドラゴンが単なる気球ではなく生体飛行船たるゆえんだ。ミヤ君、フグを想像してくれ。攻撃態勢に入るとき、ドラゴンは全身の筋肉を総動員して体内のガス脳を圧縮する。圧縮？潰すってことですか？そうだ。体積を強制的に小さくすれば浮力は減る。これにより我々は重力に惹かれて弾丸のように落下できるのだ。この時空気抵抗を減らすために体はシワシワに縮んでいる。じゃああのかっこいい急降下シーンの最中はドラゴンのお腹はシワシワなんですか？演出上の都合でファンタジー映画ではカットされているだけだ。着地寸前に筋肉を緩めて再膨張しエアバッグのように衝撃を吸収する。これが真実だ。あの翼はその時の姿勢制御とブレーキのためにある。シワシワのドラゴン、想像したくないですね。では気を取り直してドラゴンの代名詞火炎ブレスです。これも魔法じゃないんですよね？魔法ではない。あれは飛行船システムにおける構造上の欠陥、いや必要な機能だ。いいか、一度浮き上がった飛行船はどうなる？ガスを抜かない限り永遠に降りてこられない。地上に降りたいとき我々は体内の水素ガスを捨てる必要がある。あ、つまり口からプシューってガスを抜いているんですか？その通り。だが可燃性ガスをそのまま垂れ流すのは危険だ。だから排出口で着火して燃焼させて処理している。なるほど、排ガス処理なんですね。でもどうやって火をつけてるんですか？喉の奥に2種類の特殊な液体を分泌する線があり、それを混ぜ合わせることで化学発火を起こしている。昆虫のミイデラゴミムシと同時原理だ。喉元で化学反応による種火を作り、そこに高圧の水素ガスを噴射する。つまり我々の口元は常に爆発寸前の危険事態だ。人間たちは怒りの炎だと恐れおののくが、ドラゴンからすればあれはただの緊急ベント、ガス抜きに過ぎないのだよ。ちょっと待ってください教授。体の中にプール3倍分の水素ガスが入っていて口元で化学発火しているんですよね。それって構造的にめちゃくちゃ危険じゃないですか？もし火が逆流したりお腹に引火したら。ご飯鋭いな、ミヤ君。その通り。ドラゴンは常に空飛ぶヒンデンブルグ号であるリスクを背負っている。だから伝説の英雄たちは鱗の隙間、
いわゆる逆鱗を狙うのだ。あそこはガス脳への直通パイプと逆流防止弁、バルブがある場所だからな。つまりドラゴン退治の英雄たちは巨大な怪物と剣で戦っていたわけじゃないんですね。彼らはいつ爆発するかわからない巨大なガス貯蔵タンクのバルブを命かけて締めに行っていた。その通りだ。剣一本でドラゴンに挑む彼らの職業は戦士ではない。危険物取扱責任者だ。誘発させずに解体できたものだけが英雄と呼ばれる。一歩間違えれば地図から村ごと消し飛ぶからな。少年の夢を壊してしまったかもしれませんが、これが物理学の導き出したリアルです。視聴者の皆さんはガス爆弾でもドラゴンはロマンパ派ですか？それともただの危険なトカゲ派ですか？ぜひコメント欄で教えてください。まだ信じない頑固者のために私が計算したドラゴン体積、ガス浮力計算式と内部解剖図をノートに置いておく。理系の方なら計算が正しいとわかるはずだ。リンクは概要欄にあります。ソテ教授、次回のテーマは？次回は再び経済の闇へ戻る。ポーションの価格カルテルだ。原価はただの雑草なのになぜハイポーションが家1軒分の値段をするのか。製薬ギルドの利権構造を暴く。それはまた消されそうなネタですね。それでは皆さん、また次回のファンタジーリアリストでお会いしましょう。